東京決定。レディオトーキンキッチン、今回はダイジェスト版ということで今までの番組を振り返っていきたいと思います。そもそもレディオトーキングキッチン、これは何か簡単に説明すると、インターネットラジオ番組、全世界24時間365日いつでも聞けるラジオ番組。これを私のんちがメインパーソナリティを務め、未来に向かう様々なアーティストを料理していく、そんな番組です。インターネットラジオということで、ここでしか聞けないマル秘トーク満載です。期待してください。それでは今までゲストで来てもらったバンドたち、ピックアップして紹介していきましょう。 Here we go。レディオトーキングキッチン、今日のゲストはレイドの皆さんです。僕たちが大阪出身、東京在住の L A I D のレイドでーす。いやー、すいません、ここカットでもう一回。なんでですの。そんなの聞いてねーよ。だいたい今だってさ、浜田さん入ってないよ。いや浜田さんっていう、今日はですねマネージャーの方も来てますから ね、ぜひ参加してもらいたいと思いますが、じゃあ自己紹介お願いします。はい、僕はバンドの顔、ボーカルのリョウでございます。血液型は B 型。B 型、また B 型か。なんでこんな喋り口を。はい、B 型でございます。はい、最近凝っているもの、肩ですね。やばい、ね、F 字まで言った。もうこのレディオトーキングキッチン始まって、肩っていう人これで4人目です。マジっすか。あー、関西の腹泣いた。腰にしといてください。腰にしときましょう。あー、レイド今ので落ちたな。ランクがランクかなり落ちました。レディオトーキングキッチン、今日のゲストはスクービードゥです。バウーイエーイ。今までのねパターンから言ってですね、ここを騒ぎすぎるバンドは後がしぼぶんです。アイン。さあスクービードゥ、自己紹介お願いします。ボーカルの燃える闘魂、小山修です。お牛座の B 型です。趣味はプロレス鑑賞、行くぞー。おお。まあということでね。そしてギターの松木、はい、プリンス太二郎です。血液型 B 型です。趣味は仏像です。あれ、あ、そうなんだ。なんだ、そうか。スクービードゥはこの言葉で表すとどんなバンドですか。そうですね、アブストラクトファンキーソウルスクイーザーかっこメローって感じですね。あるある、ある。なんでしょ、それそれ以外ないかな。あ、それしか言えないな、確かに。やっぱそういうの寂しいよね。寂しいよ。こういろんなバンドいっぱい出てくるけど、みんなそれなりにさ、ジャンルを持ってるよね。だけど全然わかんないよね、聞いてる人には。わかんないですね。もうちょいこう、お子様でもわかるように言うとどんな感じでしょうか。どんな感じでしょうか。まあ、言葉で言うことほどもどかしいことはないんだけどね。まあ、まあ、ライブを見てもらえば本当はわかるんだけどね。それ言っちゃったらここに来てもらうこと自体が間違ってるからね。ああ、そうかそうか。レディオトーキングキッチン、今日のゲストはナイスマーブルスさんでーす。すごいな。とても3人のバンドとは思えないですね。はい、とても人数が3人とは思えない。はい、さあ今日はですね、パソコンを持っていないバンド、全くこのウェブラジオの意味のないバンドです。はい、登場していただきます。ありがとうございます。メンバー紹介お願いします。はい、はい。じゃあまずナイスマーブルスリーダー、山下純一郎でございます。はい、そしてあのギターと歌を歌っております阿部正人です。イエーイ。弟です。ドラムの兄です、阿部浩一です。よろしく。そして運転手をしてます。そうなんです、太一郎です。リーダーの弟までちょっと来てますよね。はい、いいじゃないですか。はい、さあ、このウェブラジオを聞いてる人にですね、このナイスマーブルスは、ナイシュって言いました。なんでもないです。あの、はい、ナイスマーブルスさんは、はい、この前出したやつはなんてやつでしたっけ。青ですね。青、はい、シングル青、シングル青、青、青。これなんで青なんですか、タイトルは。でも、なんでもかんでも青だから。
っつったら青なんだよいやね、なんていうのかな、全体の曲を通してこう、はいはい、青色のこうブルーなイメージ。なんか1曲目と2曲目どっちにもなんか歌詞に青。そうですね、まあ、よく見るとですね、結構、うん、ねえ、ああやってるんだよね、うん、そう、ちょこちょこ青青って入ってて、あんまボキャブラリーないってことですか？それもありますそれもありますレディオトーキングキッチン、今日のゲストは岸団です。イエーイ。この騎士団は全部のメンバーで何人でしたっけ？全部で6人になります。6人の中で今日は1人しか来てくれませんでしたけども、申し訳ございません。自己紹介お願いします。どうも、騎士団の、誇り高き団長、世界の恋人、あの小路セロニアス翔です。よろしく。よろしくお願いします。よろしくです。もう翔さんって呼んでいいんですかね？もう翔で結構です。はい、はい、では CD の話しますか？はい、CD の話。10月6日発売したこの CD、はい、売りは何ですか？売りはですね、やっぱり遅刻ですかね。そうでしょうね、どう考えても、はい、ちょっとルーズなあいつらと。岸団翔さんはですね、はい、時間を2時間遅刻してまいりましたんでですね今日のこのレディオトーキングキッチン、あと残り1分30秒となってますけどもその1分30秒の中でこの CD のアピールどんどんしてください。まあそんなルーズな俺だけど、はい、ロックだけはもっとタイトにね決めてきたつもりなんで、はい、もうどうにかこれはね、聞いてもらえないかと。この今回入ってるこの5曲の中で、ええ、賞賛的に一番こう いけたなっていうのはどれですか？まあ歌的には朝焼け万歳ね。それ歌入ってるんですよね、はい。このバンド名の騎士団っていうのはどういうことっていうのはですね、もともとあのいいともとかに出た安西先生という、はい、あの名前を、生命判断したりする先生がですね、はい、おりまして、その人にちょっと相談をしたところ、はいはい、ポルトガル語で頑張れという意味で、あ、これがね、はい、騎士団というバンド名がいいんじゃないかと。なるほどなるほど、そういえばそうだった、ポルトガル語でね、騎士団ですよね、なるほどね。よくやったっていうのがセニョールでしたっけ？よくやったっていうのはですねアドリブ弱いんだから勘弁してよなるほどね、それポルトガル語から来てるわけですね。ポルトガル語はね、もうそのそれしか。いやー、いろんなアーティストたちがいましたねメニュー1ではこんな感じで軽い自己紹介や新作 CD の話なんかをいつもしています。そしてメニュー2ではより濃く深くアーティストの内面に入っていきたいと思います。デーデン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 